プロ野球北海道日本ハムファイターズの入団会見と新球場の見学が行われ、徳波大菊川高校の安西かなと投手と同じく徳波大菊川の出身で立正大学の奈良間大輝内野手が憧れのユニフォームに袖を通しました。おととい札幌市内で開かれた日本ハムの新入団選手会見、ドラフト4位で指名された徳波大菊川の安西かなと投手と5位で指名された立正大学の奈良間大輝内野手はアピールポイントを聞かれると、他に類を見ない腕の角度から投げられる威力のあるまっすぐと多彩な変化球だと思います。初球から思い切りいける積極性と熱いプレーをアピールしていきたいと思います。両選手は来年3月に開業する新球場エスコンフィールド北海道を見学、世界がまだ見ぬボールパークを歌う野球専用スタジアムに足を踏み入れ、憧れのプロになることをかみしめたようです。プロ野球選手として、自覚を持って、ファイターズの勝利に貢献できるように頑張っていきたいなと思っています。本当にファイターズの一員になれたなという実感が湧いてきました。ここで大きく羽ばたきたいと思います。徳波大菊川出身の2人が北の大地を熱くします。